こんにちは、 DMM ドリームクラブの椎名です。今日は2022年の3月10日木曜日午後6時を回ったところでございます。先週末の出走は1頭だったんですけれども、その日曜日の中山6レース3歳1勝クラスでアバンチュリアが見事に勝利を飾ってくれました。課題のスタートを決めて2番手で運んで、道中少し行きたがるところもあったと思いますけれども、なんとか我慢して直線もう一度足を伸ばすという内容で、非常に成長が伺える内容だったかなと思います。これで2勝目を挙げましてオープン入りとなったわけですけれども、今回中2週での競馬ということもありまして、かなり疲れがあるということで、一旦ノーザンファーム天栄に放牧に出ました。今後については NHK マイルカップを視野には入れてはいるんですけれども、まだこの先勝利がある馬でもありますので、あくまで馬の状態に合わせて疲れを取って回復を待ってから、判断したいと考えております。週明けの火曜日3月8日には名古屋でラビエントが出走しまして8着でした。後方で砂をかぶってなかなか上がっていけなかったんですけれども、今回まあ調子も一息だったということで、その割には頑張れていたんじゃないかと川西剛調教師はおっしゃっておりました。この後クラスが下がる予定ですし、暖かくなって調子も上がってきそうということでしたので、次はもっと頑張れるんじゃないかなと思います。それから木曜日3月10日名古屋の名古屋大商店にエブリオンブラックが出走しまして4着でした。まあ、序盤は行き足がつかず後方からのレースになったんですけれども、2周目向こう正面から動いてきまして、4コーナーではおっというところもあったんですけれども、まあ、最後は上位2頭から離される形になりましたけれども、まあ、3着とはそう差がなく最後までよく頑張ってくれたんではないかなと思います。今回初めての重賞交流重賞ということでしたけれども、十分戦えるというところを見せてくれましたので、このあと3月23日に船橋で大ウライト記念があるんですけれども、現在補欠の1番手という位置ではありますけれども、繰り上がって出走できるようになれば迎えたいということで、今回の内容から言っても距離が伸びるのは悪くないと思いますので、なんとか出走できればなと思っております。さて、トレセンの情報ですけれども、まず今週はシンハリングからお話したいと思います。ミヨノオットチップコースで追い切りを行いまして、ゴハロン66秒0姉妹11秒5と先週よりもペースアップしてきました。先週は少しバランスが気になるということだったんですけれども、ペースが上がった今週はしっかり動けていたということで、バランスも良くなっているということです。先週から今週にかけてだいぶ良化が伺えるということですので、3月27日の春コーステークスに向けて順調に仕上がっているかなという印象です。先週帰宮しました初シンフォニーもミヨノオットチップコースで時計を出しました。ゴハロン73秒4姉妹13秒2ということで、まだ、時計的にはそんなに出てませんけれども、まずは順調に立ち上げられたんではないかなと思います。まあ、気性が難しいまで去勢をしたんですけれども、まあ、普段立ち上がるような面がなくなってきているということですので、効果は出ているんではないかなというふうに思います。こちらは4月の福島開催1周目、障害レースを目指して調整を進めていきます。先々週のレースで6着だったエールトゥーヘブンは厩舎で調整を行っております。大きな疲れはなく元気ということですので、このまま次のレースに向けて進めていけるかなという印象です。次は4月2日の3歳1勝クラス中山の芝 1600m を本戦に、翌週のニュージーランドトロフィーを含めて調整を進めていく予定です。同じく先々週のレースに出走しましたベールアンレーブはレース後も状態は悪くないんですけれども、熱発明けの一戦を使った後でもありますし、中山でなかなか適当なジョッキーが見つからなかったということもありまして、一旦放牧に出まして東京開催を目標に再調整することになりました。まあ、中山に東京コースの方が向いているタイプかと思いますので、しっかり照準を合わせて体調を整えて臨みたいと思っております。先週から今週にかけては2歳馬の移動がありまして、まずマジェスティッククオリティ2020改めシャンドゥレールが宮城県の山本トレーニングセンターに移動しました。まあ、早速調整を開始しているようですけれども、いいフットワークをしているということで、山本での評価もかなり高いと聞いてますので、入級に向けてこれから挑戦のピッチを上げていってほしいなと思っております。それから滋賀県のチャンピオンヒルズにはポークラー2020改めミスティックロアとバンキッシュド2020改めバンビスタが移動しました。2頭ともヤンキュー社の外国サンバということで、昨年のキーンランドセプテンバーセールで購入した馬ですけれども、これからいよいよ八木先生の近くで調整のピッチを上げていくということになります。2頭とも来日後は順調に調整が進んでますので、これからさらに成長した姿を見せていってくれればと思っております。
というわけで今週末の出走ですけれども、今週も日曜日のみの出走ということで4頭が出走することになりました。まず中山の1レースダート 1800m 牝馬限定の未勝利戦にトゥザヒロインが出走します。追い切り網のウッドチップコースで5波論69秒0締めが12秒0ということで、3頭合わせの最高峰から追走して編入という内容だったそうですけれども、以前に比べてだいぶ動けるようになっているということで前進できる状態にあるかなと思います。レースは先週ですね、ジョッキーはクリストフ・ルメール騎手を予定していたんですけれども、先週新型コロナウイルスに感染したということで今週も騎乗ができなくなりましたので北村博騎手で臨むことになりました。北村騎手はレースにも乗ってますし、この中間もずっと調教に乗ってくれてますんで安心して手綱を託せるかなと思います。好勝負を期待したいと思います。中山の10レースオープンのコチステークスにはタイムトゥヘブンが出走します。今週は三保のウッドチップコースで追い切りまして、5波論68秒に姉妹11秒3ということで追走先着と鋭い動きを見せていたようです。今回横山和夫騎手とのコンビになりますけれども、追い切りで感触も確かめてもらいましたし、なかなか評価も高かったということですので、いい競馬を期待したいなと思っております。賞金的に少しでも上積みをしておきたい馬ですので、なんとか勝利をつかめるように頑張ってほしいなと思います。阪神の4レース芝 1600m の3歳未勝利戦にはクロニクルノバが出走することになりました。こちらは立東のウッドチップコースで4波論51秒9姉妹11秒9ということで、馬なりでさらっとという内容だったそうですけれども、コンスタントに使ってきている馬ですのでこれで十分かなと思います。今回は調教で秋山慎一郎騎手に乗ってもらってレースでも乗ってもらうんですけれども、非常に調教で、癖のある馬を楽に乗りこなしていたということでベテランの味を見せてくれていました。当たりの柔らかいジョッキーですし、うまく力を引き出してくれるんではないかなと楽しみにしております。なかなか勝ちきれてはいないですけれども、チャンスをつかんでくれればなと思っております。中京の最終レース4歳以上1勝クラスであと 1200m にはソナトリーチェが出走します。こちらは立東の販路で4波の54秒4姉妹12秒1という時計を出しまして、姉妹の伸び息遣いともに良かったということです。最近競馬場に行った時にテンションが上がってしまうということで、その点が一つ大きな鍵になりますけれども、今回は牧場からトレセンにかけての気象面精神状態は非常に落ち着いているということですので、あとは競馬場に移動しても平常心を保つことができればこの馬の力を出せるんじゃないかなと思います。スピードは一生クラスでもやれることを示してくれてますので、あとは精神面の落ち着きがあれば最後まで踏ん張ってくれるんではないかなと持っております。同じく4歳以上1勝クラス中京の芝 1600m 予定しておりましたアイワナビリーブは残念ながら除外となってしまいました。1勝クラスのマイル前後のレースは混み合っておりましてなかなか使えないんですけれども、来週の中京芝 1600m を本戦に、格上調整も含めて、なんとかレースを使えるように進めていきたいと思っております。先週も勝ちまして3週連続勝利を収めることができました。今週も4頭が控えておりますので今週も勝利をつかめるように頑張っていきたいと思います。今週は2歳馬の名前が決まりまして、全16頭それぞれ競走馬名がつきました。2歳馬の情報で話したように、これからはお母さんの名前ではなくそれぞれの名前でお話をできればと思っております。いろいろバラエティに富んだ名前になりましたので皆さんそれぞれお好みはあるかとは思いますけれども、親しみを持って呼んでいただけると、我々もニコニコルンルンでございます。ということで来週も勝利の報告ができるように頑張っていきたいと思います。どうぞご声援よろしくお願いいたします。